Globis. MIT の メディアラボが使う言葉で有名な言葉がありますけども、コンパス、オーバーマップス、地図が重要なのではなくて羅針盤が重要だと。地図はすぐ変わってしまう。その時に自分の基礎的な力、やるべき方向、進むべき道が明確であって、哲学を持っていればしのいでいける。結局目の前の仕事に忙殺されるのではなくて、自分の専門性を高めて、自分のやりたい人生は何なのかということを明確に定めて、そしてまっすぐに進んでいく。そういうことが全ての人に求められると思います。リーダーというのはその組織にですね、新しいものを、非連続なものを持ち込むということなんですね。でこれは非常にリスクがあります。必ず反対する人がいるし、既得権益を持っている人は、潰しに来るだろうし、その意味ではリスク管理をしながら自分たちを組織を変えていかなければいけない。その時の一つのキーワードとして、バルコニーに駆け上がれという言葉があります。つまり俯瞰してちょっと高いところから見てみろと。そしてまた現場に戻って立て直せ。その現場は大事ですけども、時々外から高いところから俯瞰してみる、そういう能力が大変重要だと思います。